大きな変更はない。報酬は金5ポンドだ。奴の死体と引き換えでなければ払わんぞ。奴の船と罪には好きにしていい。トールズを殺せ。トールズね。ヨウムのトロール聞いたことありますよ。いいんですか殺しちゃって。あんた方にとっちゃ英雄でしょ。英雄なら殺せなどと言わん。奴は重大な軍規違反者だ。敵前逃亡罪。処刑の命令は15年も前に下されている。あんた方が規則にうるさいのは知ってっけど、いやはや15年ですか。ご苦労様で。いやいや、こちらは応分の金がもらえるよ。もうどんな仕事でも。ただね旦那、身内の処刑なら身内でやるのが普通かなって思いまして。行ったんでしょアイスランドまで。どうしてその場で殺さなかったんですか？このキリスト坊主死んでるぞ。貴様らの知ったことではないな。それ以上つべこべ聞かん方が身のためだ。まあいいでしょう。前金でさらに金5ポンド、それで引き受けましょう。俺にそんな舐めた口を聞くと大きく出たな。ありゃ、すんません。すっぽ抜けちゃって。お怪我ないっすか？おいおい、気をつけろよ。俺に当たるとこだったぞ君たち。どう下手くそ、伸びすぎだぜビョルン。前金で金5ポンド追加ってことでよろしいかな？いいだろう。さすが旦那、男前だな。では後ほど。そうそう、トールズってのはどんな戦士なんですかね？見た目とか戦い方とか。トールズはすでに戦士ではない。はい酒盛り終わり。お仕事の時間だぜ野郎ども。ビョルン、いい槍だったぜ。朝飯前よ。さすがの不老機の旦那も面食らってたよ。そいつは見たかったな。口だけではないようだな。生き残るためにたぎった声だと言い聞かせはeverything. このゲイテルの子アーレ、男になる時が来たんだ。分かってる。何も言うな。
もちろん楽な旅ではないだろう。さすがの俺も戦場で手傷を負わないという保証はない。だが必ず帰ってくる。その時は君にイングランドでぶんどってきた首飾りをプレゼントするよ。ねえ、そしたら私まだ眠いんだけど。あれ、お弁当忘れてる。母ちゃん、あんたはもうどうしてそうそっかしいのかね。ニシンの塩漬けはみんなにも分けなさいね。たくさん入れといたから。あっち行ってろよ母ちゃん。あんた母親に向かって。続きは帰ってから話すよ。もうどうしてそういう待っててな時間のユルバ。ねああ、今日出航か。死ななきゃいいけどね。ユルバ、ちょっといいかな。待てよ、俺が先だ。おいユルバ。よそ当たってくれる？土曜日にはちゃんと体を洗うのよ、坊や。分かってるよママ。その斧にかけて大樽いっぱいの金貨を持ち帰るぜ。張り切っとるな若衆たち。しかし全部で5人とはちょっと少なすぎやせんかの。トールズが5人でいいと言うとるんじゃ。まあ奴がそういうんじゃ仕方ないな。しかしのやっとく船を動かせるギリギリの人数じゃ。そこはほれあの人のことだ。何か考えがあるんだろう。おいこら、てめえさっきユルバと何話してた？黙れタコ。てめえこそあの子に構うんじゃねえぞ。戦場じゃ背中に気をつけろよ。なめんな、そりゃこっちのセリフだぞ。あれ、ああの、気をつけてね。あ住んでねえぞこら。んだとこら。先行くんじゃねえよ。お嬢ちゃんあれが心配かね。ならいいことを教えてあげようか。戦場に行かないの？内緒内緒。ヨムスボルグに行く途中一度ノルウェーによる。トールズのやつ若造どもをそこへ置いてけぼりにするつもりだ。そこから先トールズはノルウェーの船乗りの助けを借りてヨムスボルグへ向かう。わしは先代のノルウェー王とは友達でな。ノルウェーじゃ顔が利く。でわしの商売が済み次第若造どもを連れて帰る。5人ちゅうのはわしのボロ船で連れ帰れる限度に過ぎん。あいつは誰一人戦場へ連れて行かんよ。トールズとはそういう男だ。トルフィン、おいどこだトルフィン。レイフさん。ん？それじゃあトールズさんは一人で戦場へ行くの？改装準備。おー！何あのオール。トルフィンのやつ、父上のお見送りもしないなんて。昨日怒られたの根に持ってんだわあいつ。ヘルガ、はい。トルフィンに伝えてくれ。つまり。はい、伝えておきます。頼む。おーし出航。なんちゅう力。バカ、手を休めんな。焦げ焦げ。
手の皮がベロベロだ。尻がおい、しっかりしろ。あれ、舵を取れ。モードとマグニは反挙策の調節、ハーコンとグリムは応抗策だ。疲れたか？なんの。安心しろ、もう当分は漕がなくていい。潮流に乗ったからあとは勝手に進むよ。それってもう引き返せないってこと？父上。まあそうだな。父上。トルフィン、お前。ナート2世。セーフ。いたずら。父上、海だ。しかしきな臭いな、この山。なんだ？フローキーの旦那さ、どうも隠し事が多すぎる。トールズ処刑の命令ってのは嘘だな、ほぼ確実に。じゃ暗殺さ。支援かなんか知らんが、多分全て奴の独断だ。それがどうしたよ。殺して金もらうことに変わりはねえだろ。奴が自分の部下を使わないのはなぜだと思う？命令違反の汚れ仕事だからじゃねえの？まあな、それもあるだろうが、損害を恐れているんだとしたら、それも狩猟に言い訳がきかねえほどの大損害だ。用務戦士団一個正代がか？中古戦士一人に。バカな。こら、降りてこい、ワンガキ。面を拝んでみたくなったぜ、ヨウムのトロル。少しは楽しめる男だと嬉しいね。星も見えない、なんにも見えない。一体どっちに向かってんだ？トールズ、風が少し変わった。ちょい右だ。先行する。ついてきてくれ。わかった。はあ、すげえな。レイフさんはどうしてこんな海を迷わず進めるんだ？あれ、あまり夜の海を見つめるな。引きずり込まれるぞ。ねえトールズさん、戦場ってどんなところなんすか？トールズさんはあちこちで戦ってきたんでしょ？手柄話聞かせてくださいよ。俺も一発大将首取って男になりてんだ。なるほどな。確かにうちの娘は強い男が好みだ。大変だな、お前も。いや、まあ参ったな。お見通しですか？ユルバが好きか、あれ。いやー、好みっすね。かわいいっす。あいつは俺がまだヨウムの軍団にいた頃に生まれた子でな。俺の初めての子なんだ。うるせえな。赤ん坊ってのはみんなこんなに泣くもんなのか？トールズ様、そのような持ち方をされて。首を支えて。次は男を産め、ヘルガ。狩猟はオノコをお望みだ。妻のヘルガは軍団の狩猟の娘なんだ。
難産の後で病人のような顔色だった。トールズ、名前をつけてあげて。適当につけておけ。俺は忙しい。これからノルウェー遠征だ。トールズ殿、船が出ます。おう、今行く。トールズ、この子に名前を。その後15年一緒にいるが、ヘルガが起こったのはその時だけだ。ユルバという名は俺の母の名だ。とっさに浮かんだ。今思えばあの時からだ。俺はすっかり戦場が怖くなっちまった。だから逃げたんだ。昔を知る戦友たちは俺を罵るだろうな。おい、フェローが見えたぞ。父上、父上。ねえ、ここイングランドに着いたの？全然不正解。ここはフェロー諸島、アイスランドとノルウェーの真ん中だ。ここで一休みすると旅が楽になる。この先の入り江に村があるんだ。そこで飲み水を補給しよう。商売もできるぜ。へえ。つうかお前イングランドまでついてくるつもりか？改装準備。そら頑張れ。これさえなけりゃな。ケツいて。どうしたレイフさん。おかしい。何がだ？さて何がだろう。だが前に来た時とは何かが。そうか、家の数だ。家の数が減っている。引き返そうレイフさん。良くない気配がする。地形も悪い。マジですか。おい、あいつら逆走してるぞ。気づいたか。へえ、やるの。慎重だな。手強いかもしれねえぞ。近すぎるが仕方ねえ。多少船が傷ついても構わん。やれ。入り江の出口が。どうだ。よし、上々。奴ら袋のネズミだ。トールズ、みんな大丈夫か？全員無事か？はいなんとか。矢が来るぞ。盾で頭を隠せ。レイフさん、そっちの被害は？大丈夫だ。船も人もなんともない。来るぞ。この罠の本命は入り江の奥だ。奥？海賊？こりゃ家の柱か。なんてこった、完全に塞がれてる。やられた。
降参すれば助かるんじゃないか。わかんねえよ。助かるわけねえだろ。捕まりゃ奴隷市場で売られるだけだ。腹をくくれ。どうってことねえよ。たった2隻だ。よせあれ。奴らは手だれだ。農民が夏場の出稼ぎでやってる海賊とはわけが違う。お前の叶う相手じゃない。父上。トールズさん。トルフィン、身を守るためだけに使え。いいな、いざという時だけだぞ。やっぱやるんすか。やるんすね。よーしやるぞ。簡単にやるなんて言うな。うわ、ビョルン、あんたそのキノコ。ふうふうみ11、12とガキが1匹。なんでそれっぽっちかよ。おいアシュロット。んあれ俺に任せてくんねえか。あれっぱかしに全員でかかっちゃ面白くねえ。ヨウムのトルルっていうのがどんなもんか俺が試してやるよ。いいだろう。向こうもその気みたいだしね。あこいつなんだてめえ。どっから降ってきやがった。うわ兄貴。おお、なんぜこいつ。てれや。やるね。ヨウムのトロル。It's just like a burning torch in a storm, like a little flower blooming in a home. 強く確かな意志を掲げ、時に優しくあればいい。I missed him. I'm missing you. 滲む景色に膝を抱き、胸を馳せる時 Listen to me